本日は背番号15番田辺選手に来ていただきました。お疲れ様です。この試合にかけていた意気込みはいかがでしたか？現在1勝2敗という中で、IBM ビッグブルーという対戦相手は、昨年、秋負けた相手もあったので、いつも以上に、気合い入って試合に臨んでいたんですが、今回、残念ながら、大差で負けてしまいまして、はい、非常に悔しいといった気持ちです。次節に向けて一言お願いします。まだ、シーズン終わったわけではなくてですね、残り2戦、全力で勝ち切ればまだまだ先が日本一というものが、見える場所には立っておりますので、まだ気持ち切り替えて、次節に向けて頑張りたいと思います。お疲れ様でした。ありがとうございました。